もいいですか。ということでですね、今紹介していただきました高橋亮と言います、スタッフの追記をはじめ皆さん本当に今日は長丁場お疲れ様でした。あと2曲なんでね、頑張りましょう。ということで、今日はねギターの橋本勝さんと一緒にお届けしたいと思います。それでは1曲目聴いてください。僕が生きている毎日は。皆さんね、時間が短いんですけど、伝えられることがですね、すごくちょっと限られてるんですけど、1個だけですね、自分ですね、6月の26日にまだ SNS でも発表してないんですけど、2度目のワンマンライブが決まりまして、ありがとうございます。
だったりですね、そんなことだったりをツイッターとかで、つぶやかせていただくので、ぜひですねツイッターとかやってる方いらっしゃいましたら、友達になっていただけたらと思います。ということで、本当に長かったんですけど、最後の一曲です皆さん、ついに最後はですね、友達の結婚式で作った運命の人という曲で最後にしたいと思います。それでは聴いてください、運命の人。何にしようかな、君が悩む買い物かご下げた、君にも見慣れたもんだな。いつも遠慮がちで、小さなことに幸せと笑う君に何度我慢させただろう。一歩後ろから僕の背中を押してくれる人、誰よりも大切なのに伝えきれないことが多すぎて、言い損ねたありがとうと同じ数の星をかき集め、君との未来見失わぬよう僕がずっと照らす、僕を結ぶ糸が何色だって構わない。勝手に決めつけている、君が運命の人だと。
とうございました。ありがとうございます。